我々に寿命による死はありません。人が我らを忌む理由の一つでしょう。本当最悪。密航家探しは昼までないと無理です。料理が出てドーンと商売しようと思ってた矢先にドラゴンが来ちゃって、このどさくさで仕入れてた商品もほとんどダメになっちゃったしね。私はあなた知ってる。ドラゴンを追っ払ったって聞いたわ。私わかる？時々ここに仕入れに来てた行商人、マデリンよ。多分会ったことはあったと思うけど、これでもう忘れないわよね。行商人はいっぱいいるけど、美人の行商人はそんなにいないでしょ？うん、まあそれはいいんだけど。困ってるのよ私。最悪なの、泣きそうなの、途方に暮れてるの。それで誰か助けてくれないかなって思ってたらあなたが来たの。これって運命よね。でしょ？だって私ピンときたもん。あなたこそが私を救う人。ううん、きっと世界を救う人に違いないってね。うん、まあそんなわけで早速出かけましょう。村を出てまっすぐのところに宿営地ってのがあるの知ってるよね。私あそこまで行きたいんだけど、ほら今ちょっと物騒でしょ。そこであなたの出番っていうわけ。宿営地まで護衛。ここは魚屋ですね。人々はいろんな表情を持っていますね。
ドラゴン追っ払ったのってどうやったの？都に出て大きく商売しようと思ってたらドラゴンが来ちゃったのよね。ついてないわ。ねえ、ドラゴン倒せるんだったらあなたも都に行って自分を売り込んでみるのはどう？でも今は都へ通じる峠道が閉じられてるのよね。ドラゴンのせいで魔物が出て危ないからって。宿営地に行くのはそこの隊長さんにいつ関所が開くのか聞いてみようと思って。まあ、あの峠の他にも道はないわけじゃないんだけどね。うん、まあそんなわけなんで早く行きましょうよ。いい品しかないから迷わないでね。いい品しかないから迷わないでね。お任せください。花集めをおすすめですか？きっと依頼主が待っていますよ。街道では行商人や領土の兵士などと出会うことになります。大木の近くなら目的の花も見つかりやすいようです。あ、見て、お金落ちてる。得しちゃった。街道は比較的安全ですが、気を抜かずに行きましょう。大木の近くなら目的の花も見つかりやすいようです。あ、見て、お金落ちてる。得しちゃった。戦闘時は焦らず、よく攻撃機会を見定めましょう。あ、そこ、何かありそうよね。街道沿いは比較的安全です。この辺は岩場が多いですね。採取できるものがないか注意し、行きましょう。
お金落ちてる。得しちゃった。この辺は岩場が多いですね。採取できるものがないか注意しましょう。もっと道が整備されれば往来も楽になるのですが。はあ、着いた。ありがとうね。さ、入りましょう。ところで、ねえ、あなたいくら持ってる？私、ここから領土を目指すんだけど、あんまり手持ちがなくって。困ってるの、泣きそうなの、お金欲しいの。いくらでもいいから貸してくれない？もちろん返すわよ、絶対。多分、そのうち。ありがとう、大好き。女心ってものをよく分かってるわ。やっぱりこれよね。昔から言うもんね、小金を貯めてる人だけが私を楽しませるって。私、都でお店を出すつもりだから、来たら寄ってね。ちょっとだったら負けてあげる。いい品しかないから迷わないでね。いい品しかないから迷わない。またのご利用を。このクエストに詳しくなりました。あなたとはこれからもいい付き合いができそうね。そんな予感がするわ。いい品しかないからまたのご利用を。毎度どうも。カサディスに戻られますか？それもいいでしょうね。ここは対ゴブリン用に建設された領土の宿営地ですね。この宿営地は魔物の防衛施設として頼もしいですね。自然豊かな良い場所ですね。確か坂の中腹にも木がありました。この道はどこに続いているのか確かめてみます。狼がいます。
団の攻撃が効いています。魔物を倒す方法を新たに学習しました。闇雲に攻撃しても乾く炎を嫌いする。厄介です。機敏に動きます。近くには特に炎を使ってんです。一匹ずつ確実に倒しましょう。領土に続く道とは違うようです。この先に何があるんでしょう。炎が弱点ですね。何かが潜んでいるかもしれません。注意して進みましょう。やりました。回復します。お待ちを。洞窟の入り口ですね。よく装備。こちら側からはどうしようもないですね。確か坂の中腹にも木がありましたね。この宿営地は魔物の防衛施設として頼もしいですね。無理をなさらずに。ここは対ゴブ。ここから出ると領土方面へ向かうことができます。私たちは漂白の世界に生まれ、リムよりこの世界に渡ってきました。頑丈そうな防衛施設ですね。もっと道が整備されれば往来も楽になるのですが。街道沿いは比較的安全です。
何かありますよ。ゴブリンです。戦闘時は焦らず、よく攻撃を受けます。私が行きます。階段も調べてみましょう。穴がないとは限りません。敵の攻略組織が上がりました。強いな、私とは。カイト、お待ちを。攻撃を避けるのが得意なのです。炎の攻撃で攻めましょう。機敏に動きます。近くでは特に注意してください。敵に関する知識を得ました。狼から攻撃してもかわされます。やつ、士気が上がると厄介です。近くには特に注意してください。何度でも回復します。こいつは厄介です。街道は比較的安全ですが、気を抜かずに行きましょう。街道では行商人や領土の兵士などと出会うこともあります。ここは各社様の出所。花集めはお進みですか。きっと依頼主が待っていますよ。街道は比較的安全ですが、気を抜かずに行きましょう。海岸も調べてみましょうか。花がないとも限りません。戦闘時は焦らず、よく攻撃機会を見定めましょう。このような木の周辺では何か採取できる可能性があります。
この街道は行商人などもよく利用しているようです。無理をなさらずに。街道沿いは比較的安全です。この辺りの岩からは何か取れるかもしれません。これは通れそうな段差ですね。この辺りの岩からは何か取れるかもしれません。この辺は岩場が多いですね。採取できるものがないか注意しましょう。段差がありますね。採取できるものがないか注意しましょう。ゴブリンです。この一帯をよく調べましょう。きっと花があるはず。弓で援護します。何度でも回復します。攻勢に出ましょう。ゴブリンの群れです。頭への攻撃は有効なようです。炎が苦手なようです。力を合わせた結果です。武器に炎をまとわせます。何度でも回復します。漂着した船の様子、探せば何かあるかもしれません。この辺は岩場が多いですね。採取できるものがないか注意しましょう。この一帯をよく調べましょう。きっと花があるはず。見晴らしのいい浜辺ですね。月光花を探しましょう。水辺には水の魔物がいます。近づくと危険ですよ。夜間探索にはまずランタンが必須ですよ。ここは各所様の出生地ですね。